富永ボンドのラジオボンドバ。こんばんは。木工用ボンドを使って絵を描く画家の富永ボンドです。今週もお電話でのご出演となります。ゲストは佐賀市出身で現在は福岡県筑後市を拠点に活動されていらっしゃいます書家の田中宇佑さんです。皆さん本日も15分間よろしくお付き合いください。この番組は富永ボンドの作家活動テーマつなぐ接着するに基づき、さまざまな分野の話題をボンドでつなぐトーク番組です。アートに失敗はない。富永ボンドのラジオボンドバ。こんばんは。よろしくお願いします。富永です。まずは書道を始められたきっかけについて教えてください。はい、書道を始めたきっかけは、はい、祖父がおじいちゃん、はい、はい、書道を捨てたのがあって、自宅の方で筆を取って、小さな書道教室みたいな感じで近所の子と集まって書いたのがきっかけです。あ、もうおじいちゃんが書道の先生だったんですね。はい、先生というわけではなくて、はい、ちょっと趣味で、趣味でやってた感じで。あ、はい、でもまあみんなでこうなんか書道に親しむみたいな場が、はい、身近にあったと。子供たちでバイバイ。はい、なるほど。それは何歳ぐらいの頃ですか。小学1年生だったと思います。6歳ぐらいですね。そうですね。あ、じゃあもう筆を持って走り回ってたのでよく怒られてましたなるほどまあ小さな頃から書道というものがもう当たり前のようにあったということなんですね。そうですね。学校、小学校の授業とかでも書道ってあるじゃないですか。はい、ちょっとなんていうか得意げというか誇らしげというかそんな感じだったんじゃないですか。いやー、こらしげっていうのはなくてはい、はい、ただとにかく楽しいっていうのがあって、楽しい、先生からは上手い人は手が汚れないんだよってずっと言われてたんですが私はすっごい真っ黒に毎回なってたので上手くないんだろうなって思いながら、でも楽しいからすごくのめり込んでました。いや、でも楽しいということは僕一番大事だと思ってて、続けるためにはやっぱ楽しくないと続かないですからね。そうですね。だから今も書家をされているのはきっと楽しかったからじゃないかなと思いますけれども、ね、なんかその頃に同時に習い事とかもされてらっしゃったんでしょうか。書道だけですか。いや、あのピアノをやってたんですが、はい、ピアノの方が早めにちょっとやってはいたんですけど、これは本当に苦痛でもう本当に苦痛でやめたくてしょうがなくって、はい、はい、で小学、中学生になってからやめていいよって親に言われて、もうすっごく嬉しかったのを覚えてます、まあ、まあね、その苦手なことは続けててもですね、そうですね、まあ、書道が楽しくてずっと続けられてきたんですね。まあ、向き不向きはねあるということだと思うんですけれども、はい、はい、それから先学生時代はずっと書道をされてたんでしょうか。そうですね、うん、高校で佐賀北高校の芸術コース書道科で書道をすごい勉強して、はい、その後九州女子大学の、文学部国文学科の書道専攻で、吉田聖堂先生にご指導いただきました。はい、はあ、王道行ってますね。あ、いえいえ全然でもすごく先生にはすごく恵まれたとは思ってます、うん、いい先生に巡り合えたとは思ってます。やっぱり書道っていうとね、はい、あの道ですから、まあ、なんか僕なんかも美術とか全く勉強していなくて、はい、なんかアートやってますけど、書道ってやっぱり道だから、なんていうんですかね、いやいや、そのちゃんとこうあるんでしょ、こう決まりみたいなことが、なんでしょう。あ、でも私芸術コースで美術の友達もたくさんいたんですけど、はいはい、そ
そんなに変わらないじゃないかなと思うんですけど。あ、そうですか。あの基礎っていうのを、うん、あの美術で言えばデッサンになりますか、ね、あ、そうですね。多分そこの基礎っていうのが大切だという点では変わらないんじゃないかなと。そうですよね、思いますけど、はい、デッサンどうでしょう、私絵のことよくわからないのでそう、いや、うん、だから僕デッサンを全くやってないので。あ、そうなんですね。そうなんですね。どうなんだろうと思ってでも本当いろんな考え方の方いますね。そうなんですよね、はい、いやでもあのインスタグラムで作品見せていただいたんですけども、すごいかっこいいです。やっぱりあれはやってる人しか描けない線だと思いますよ、本当に。あ、そうですか、ありがとうございます、うん、あんまりその 何がこの道 の, あのこれがどうのこうので、この先生がどうのっていうのは僕もは分かんないんですけど、すごい。でも全然あの、書道やったことのない方にそう言っていただけるのすごく嬉しいです、うん、描けないなと思いました。ありがとう。ラジオボンドバって書いていただいてたんですよね。ちょっとありげなく、はい、ありがとうございます。そんな田中宇さんですが、書家を目指されたのはだいたいいつ頃からですか。まあ、あの小さい時から書道はね身近にあったんでしょうけど、書家になろうと思ったのは、吉田聖堂先生に出会ってからですかね。高校の時から、はい、ちょくちょくあの公園に来てあのいただいてたんですけど、はい、その公園に来られてて作品も見せていただいてて、すごくその先生に惹かれて、あ、この先生のところで勉強したいなっていう気持ちが強くなってきました。なるほど、もう先生あってのっていう感じですね。あ、いやすごいと思います。そういうなんかやっぱり憧れっていうものがないとですね、道って選びにくいと思うし、でもそういう方に出会われてそこでずっと学ばれたわけですからね、ものすごい運がいいと思いますよ。なかなか出会えるもんではないので、うん、そしてこの田中さんが今あのお名前使っていらっしゃる宇さんというお名前、こちらは、はい、あ、画号というんですかね、書家としてのお名前。はい、今はあのそうですね、今インスタグラムの中であの遊びの中でつけているものなんですけど、はいはい、誰とも被らないっていう点もいいかなと思って。そうですね、そうですね、うん、なんか珍しいお名前でかっこいいなとは思ったんですけど、はい、このうゆうという字なんですけども、漢字ですね、はい、はカラス、鳥のカラスって書いて、はい、この U はなんていうんですかね、遊ぶっていう字の三髄編の U。 そうですね、この、はい、三髄編、あのカラスも黒い鳥っていうのもあって、墨で遊ぶという意味で、はい、あの三髄編の遊ぶという、あ、そういうことなんですね、はい、はでもカラス、うん、中国では縁起のいい鳥とも言われてるので、はい、まあ、いいかなと思って、うん、いやかっこいいと思います。このまま使ってます。やっぱ墨、書っていうとか黒っていうねイメージがあるし、かっこいいですよね。うん、そして現在は、まあ、主にどういったその作家としてのご活動をなさってるんでしょうか。でも、まだ子供が2人いるんですが、ちょっと小さいっていうのもあって、はい、あ、お母さん、はい、はい、ちょっと教室っていうのがなかなかできない環境なので、はい、インスタグラムを中心に通信をやってながら活動してます。あ、通信というと通信講座です。あ、はい、通信で書道を教えてらっしゃるんですね。はい、あ、すごい、なんかもう今の時代に適したというか、まさしくというか、オンラインですね。そうですね、オンラインの点では、そうですね、今回は影響がなかった、うん、そうですよね、時代が追いついたみたいな感じですね、はい、まあ、どういった方々がその受講生の方には多いですか。でもオンラインですごくあのいい点っていうのは、はい、あの場所を選ばなく、あの全国のいろんなところの方があの学びたいって言ってくださるので、だいたいその受付窓口というのはインスタグラムで受付をして、はい、でそれは何かこうライブでというか、なんていうんですか、リアルタイムで面と向かって書いてくださいみたいな通信。いえ、私が手本というものを書いてから、はい、
それを送ってで作品を書いてもらって、はいはい、で私が書いた以外のものもたくさん書いてほしいんですが、はい、で書かれたものをまた送ってもらってからそれを添削させていただくという感じです、はい、ご郵送でっていうことですね。わからないところがあれば、うん、あの動画やあ使って、はい、画像とかで、すごいですね、はい、じゃあもう日本全国どこにいてもリュウ先生にご指導いただけるということなんですね。いやちょっとね皆さんぜひ田中ウユさんのショーをねインスタで一度見てほしいです。田中ウユさんで検索すれば出ますかね。どうなんでしょうね。どうなんでしょうね。そうなんでしょうね。アットマーク、はい、NASAMIII0808。はい、ありがとうございました。来週は田中さんの作品についてもっと詳しく伺っていきたいと思います。田中さん来週もよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。富永ボンドのラジオボンドバ、はい、まあなんかイベントってやっぱりまだまだできそうにないんですよね。で僕はライブペイントでイベントに出演したり、まあ、それからマルシェとかそれから何ですかね、福祉系のイベントとかでボンドアート創作のワークショップとかをさせていただいてたんですけども、まあ今まだ秋口のイベントはぼつぼつと入ってきていながらも、まあ、まだまだねやりますよって言ってやれる状況ではないんですよね。でまあそのお休みの日も皆さんご自宅でね過ごされている方が多いと思いますので、なんかこうちょっと自宅で楽しめるような家族で、なんかゆっくりとした休日をね、みんなで楽しめるようなそういった思いを込めてボンドアート創作の作り方っていうね動画を撮影しました。撮影して、もう先週 YouTube にアップしています。アップしていますもう本当に5分6分ぐらいのね短い動画なんですけれども、ちゃんとねボンドアートをで作品を作るために何を準備して、でそれから僕の独自の画材黒いボンドっていうものをね作り方とかもちゃんとこう説明しながら動画撮ってますので、皆さんもしよろしければお休みの日なんかにね見ていただいて、皆さんでボンドアート作品ご自宅で作ってみてください。番組では皆様からのメッセージをお待ちしています。 NBC ラジオ佐賀のウェブサイトメッセージフォームからお送りください。ファックスの場合は 0952-255650 番です。皆様からのたくさんのメッセージをお待ちしております。それではまた来週この時間にお耳にかかりましょう。アートに失敗はない。ナビゲーターは木工用ボンドで絵を描く画家富永ボンドでした。きっとでかいことなし遂げる炎のように燃える情熱の計り知れないその温度、hey! 分かってるあいつとも違うし